おはようございます。画家のぎそです。今日はですね、ちょっとね、抑揚、勢いのある絵を描いてみようと思います。本日もよろしくお願いいたします。いろいろ描いてきているんですけど、皆さんの絵を見ながら、もっと勢いよく、もっと抑揚をつけて、強弱をつけて、描かれてもええんちゃうかななんて思ったりとかするので、丁寧なのはいいんですよ。でも、かっこいいとかね、勢いのあるとか、そういった気持ちを少し持って、描かれるような絵を見てみたいなと思いますので、そういう場合は私がやると。先に私がやって皆様にお見せするということをよくいたします。本日もよろしくお願いいたします。この動画良かったという方、ぜひ、チャンネル登録よろしくお願いいたします。言い続けることらしいですよ。YouTuber 曰く。はい。ね、こちらの方、イタリアのですね、港町を描いていこうと思います。よいしょ。すごく薄く丁寧に描くのもいいんですけど、例えばもうこの段階で少し鉛筆の線なんてね、例えば強く描いておいてあげて、ね、ビャー。そんなんでもいいと思いますし、古びた街並みのちょっとした裏路地。こんなところあれへんわよねっていう感じかもしれませんけど、そうなんですね。ないんですね。こういうところね。もう形取るので手一杯って方もおられるかもしれないけど、画面の中で、よいしょ。なんかペンかなんか使ってみましょうか、せっかくね。久しぶり新しいテーマとしてね、やってるから。耐水性ピグマ。ちょっと太いけどね。この際も、今日はですね、ファブリアーノナンバー5ですね、を使おうと思ってます。で全部書くんじゃなくて、全部をギュギュギュとあまりにも絞りすぎないでね、ちょっとポイントみたいなところだけでもぐーっと例えば黒く塗っておいてみたりとか、ね。この辺のスケッチみたいなのがね、皆さんもね、難しいみたいですね。全部書いてしまうと消せへんからね。こんなん消せへんのに、このいきなり書いてやるわって感じでしょね。点で書いていくんですよ。点で。で、それである程度なったらつなげるとかね、してあげたりとかして、はじめは形を点で捉えていく。初心者の人なんかね、特にね。点で自分で分かればいいんです。分かればね、そんなんね。お友達にね、ここで分かる形、ここで分かるっていう風に聞かんでも自分で分かればいいんです。でもね、完璧に正確無比に書く必要もないかもしれませんので、ね。こうなってこうなってる面とか、こうなってる面とか、こうなってる面、こうなってる面みたいなのが結構多い絵ですね。そういったことだけはちょっと意識しながら。シュッシュッシュ。もうこんなんで大体分かってますね。ちょっとここはざっと広めにしました。大きな色面欲しくなったんで、こういうところ少し思ってるよりもしました。さあ行きましょう。ちょっと固めの筆かなんかを用意して、いつものラフィーネさんよりも固めのアクリルなどで使う筆で透明水性で描いていこうかなと。よいしょ。なぜかはわからんが。ね、で、僕たちの動画なんかたくさん見てくださってる方ならわかると思いますけども、このウルトラマリンとバーンとアンバー大作戦ですね。これで私はよく影の色とかを使います。この辺なんかね。現場とかで描くときはね、意外と水を少なめにすることが僕はあるので、これぐらいで描いていったりします。せやないと、どうしても乾かない、ね、乾く時間を待っている間、大変なので、書き出しの段階かっこいいとか言われてね、書いていくとかっこ悪くなるみたいな感じで言ってはんやなと思いながら思うこともあるんですけどね。
よいしょ。これは、F4 サイズぐらいかなと思います。F4 サイズぐらいのものですね。まあ、白とかもね、あえてこうグレートーンとかにしてみて。よいしょ。よいしょ。よいしょ。ちょっと汚すようなぐらいのね、こう感じで、もう本当にちょっと汚すぐらいの微妙な色をつける。惚れ惚れする。ね、筆のストローク。シュッ。ピュッピュッ。シュー。シュー。このワンチンのよくこう聞かれますけど、透明の棒ね、単なるアクリルの棒なので、別に木とかでもいいと思います。何でもいいんです。で、ただ、手前と後ろに高さをつけて、もう僕は、この机自体も実は自作なんですよ。自分で作っとると。もう昔に作ったからね、いつ作ったか忘れましたけど、よいしょ。もう15年ぐらい前か、12、3年前かな。この家に来た時やから。12、3年は経つかなと思います。よいしょ。まあこういうなんかこうね、あ、これサボテンちゃんかわいいな。サボテンちゃんあるやんか。ね。後ろの窓か。なんかこう、一個一個見るね、こう、ここに蜂があるとか、サボテンがあるとか、まあ雰囲気でいいと思うんですよ。もう、そういう絵があってもいいと。皆さんもね、もう、一発である程度決めてみようかな、じゃあ今日はな。ある程度いけるとこまで。いつもね、絵の具の構造として2層ぐらいこう使うんですけども、そういうことは今日なしにして、ある程度一発で全て決めるぐらいの気持ちでやってみましょうか。新しい試みとしてね。だから濃い色とかもある程度、しっかりと濃く持っていく。乾かんうちにどこまでいけるか。ピュッピュッピュッ。絵の描き方って本当にこう、もう、10人十色、1000人十色、1万人十色じゃないですけど、いろんな描き方ございます。もうそんなんね、描き方とかって言うのもなんか変な話で、もうむす、めちゃくちゃむす。多少滲んでもね、かっこいいやんって思えたらね、そしたら素敵なことですやん。なんかね、しんすけ兄さんとかりましたね。よいしょ。8分経過。15分で描くぐらいにしとこうか。要は一発で描いていくという時に、いろんなこうバリエーションのこう絵の具であるとか、線であるとか、そういったことを使いながらですね、まあこう現場で描くとかなったら、よりこう水気を少なくとかっていう風なところも必要になってくるかもしれませんしね。よいしょ。よいしょ。面があるね、一応ね、ここね。面がある。壁があって、ここもあってね、こう壁があっとるんですよ。かなり白を入れたガッシュという状態にしてみた。絵の具のこう構造みたいなもの使わんでも多少もちろん描けますのでね、今こう乾かないうちにウェット、インウェットになるかな。ウェットオンと、ウェットインかな。ウェットイン、ウェットをしながら、乾かんうちに。よし。まあ、海外のスケッチなど僕こういう感じで、ガガガガガと、あんまりこんなのね、構造なんか考えているよりももうね、時間、まあ、急いで描く必要全然ないと思うんですけど、やっぱりこう、
ね、その現場の雰囲気とかを捉える方のが僕はどっちかというと大事なので、技術的なこととかね、よりも、現場の色彩とか、その目の前にある色彩とか、そっち捉える方が、やっぱその時しかできへんこっちゃのね。それぞれにこう、絵って目的があるんですね。でその目的みたいなのをしっかり自分で持ってないと、こういうふうにね、雑に見えないけどかっこいい絵ってなんぞやと。どういうこっちゃ。ちゃ。ピュー。ここには壁があった。書かんでもよかったかもしれないね。11分経過。編集なしでお見せしたらいいか。編集というかね、カットをせずにお見せしたら。よいしょ。で、いつもならこれぐらいでだいたい乾かしますけど、今日はここからも、突き進んでいきます。その際、こうね、水を少なめにしたり多めにしたりとか、こうちょっとしながら、ね、現場なんかドライヤーとかないからね、太陽、が出てたら体温の元にポイと置いたらいいんですけど、出てない場合はどんどんこう、滲んでいったりしますけども、そんなもん気にせずに、なんかこの辺のこうゴツゴツしたもう全然乾いてへんわ思っても、例えばデッサン的な線を入れてあげて、この辺の葉っぱとかかっこいいなとか思ったらね、肝心なことはやっぱりね、自分のその目的ですね。もうこのイタリアやったらイタリアの地。ちなみにイタリアに行く前に今これ動画を撮っているんですが、完全に練習をしています。よいしょ。よいしょ。でガッシュ状にこう白なども入れながら、よいしょ。乾いてないかもしれないけども、かすらせて描いて。で、乾かないうちにね、まあ、乾かした方がもちろんね、あれですけど、もっと描いていきますけど、13分43秒。ということで、ございまして、15分で描くということで、ここに最後にこうピンクのお花を描いてみました。4、5サイズぐらいをね、こう、15分で描くの。衝撃的でございますよね。ぜひぜひこの動画面白かったという方は、グッドボタン、チャンネル登録、こういったものも絵画作品でございますので、ぜひぜひ、ご覧いただければと思います。15分で勢いのあるかっこいい絵を描くということでございました。どないでっか以上です。では。